二つの世界は接続されている双子のように。一つが生き延びるため一つが犠牲となる。シア、何か見つかったか？特殊パターンの ID カードだけ。他には何も。了解。そちらに向かっているところだ。状況が変われば連絡してくれ。何？不安定ね。早く転送装置を止めないと。シア、所属不明部隊が実験室に向かっている。シア、大丈夫か？集中攻撃！少し状況が悪い。マスコダウン、すぐに行く！久しぶりだな、シア。カーター、どうしてあなたが？この件には首を突っ込むな。当時のウェイクも君みたいに頑固だ。一体何があったの？驚いたわ。まさか北極に隠された浮遊大陸。あの光は実験室で見た光と同じだ。行ってみよう。この辺りは人が住んでたようね。
グラップルで向こうに行けるはず。洞窟の入り口ね。どこに続くの？兵士の残骸だらけ。ここで何があったの？しまった！待ち伏せ！を復活させる物質が本当にあるのだ。倒せたけど、どうすれば出られるんだろう。壁画は地面の石板と似た模様ね。この模様と円盤の数字は何か関係があるはず。うまくいったわ。暗いわ。ライトを使おう。あれはカーターの部下。光に気づいたみたい。早く追わないと。フラッシュが切れる。歓迎されてないよ。が崩れそう。早く
く道を見つけないと。実験室の転送装置は起動したままみたいだ。ここは秘密の通路。反応が激しくなってる。ここは博士が言ってた迷いの森。嫌な予感がする。向かってとにか
いつが黒い霧を操ってたみたい。安全に降りられそう。まずい、もう崩れ始めた。あいつだ、逃がすな。クレーンと水中の石板が関係してるみたい。登ってみるか。カーターは去ったよね。どうして仕掛けの秘密を諦めたの？石柱の鎖が使えそう。これでクレーンに登れるかな。
この彫像はカーターが探してた宝のはず。彫像を博士に持っていこう。何か秘密があるはず。扉が開いた。ここから出られるはず。まずい。前に来た場所ね。
壁の後ろに部屋があるなんて。ここで何があったの？モンスターにやられたわけじゃない。血痕が固まってない。それほど時間は経ってないはず。何者？どうして人を吊るしてるの？メイクが心配ね。